今回はダンジョン飯かブルーパーティーのライオスたちへの評価が最悪だった第14話に対するネットの反応を紹介します。ではご覧ください。鉛もそうだけど、チルチャックが善意でやっていることを金にがめついって噂されてるのかわいそう。あんなに可愛くて、前回あんなにいい人っぷりを見せつけたばかりなのにな。人物像が事実とは歪んで伝わるってのは割と生々しくてリアルじゃね。この段階で普通は主役であるライオスたちに肩入れしたくなるのが普通だし、カブルー一行メインではいまいち評価する人がいても仕方ない。種族を守る仕組み作って、それを運用する経費も確保して、がめつい扱いのチルチャックの偉さもわかる。ヌスとライオスパーキと結びつける考察力は大したもんだ。チルチャックは仲間思いではあるけど超合理主義、現実主義なんで、深く関わってない奴は銭げ場の印象になるかもな。カブルーパーティの連中は良くも悪くもカブルーに洗脳されてる感じ。オープニング気になるところもあるけど、サビのアニメーションと曲の盛り上がり良くてまあいいかと思った。立場が変われば悪人に見えるとか結構ある話だからな。主人公からの味方しかないシンプルなお話も多いけど、まあ異世界飯だけ見たいような人はそれこそ他作品行けって話だわな。ハーフフットの元々の性質もあるだろうから、勝手に仕切りやがってというのも多いんだろうな。マジでフィオニル涙メール可愛いけど、ファリンといい可愛いらしいキャラに限ってなかなか出てこない。今回の話は重要だしいいけど、演出とか動きと作画があんまりだったな。チルチャックは外資系の考え方だよな。その代わり仕事にはプライド持ってるし、腕は圧倒的に確かなんだろう。信頼できる人物に変わりはない。こう見るとカブルーもベクトルの違うライオスだな。ファリンのことも確証はないのにハッタリがすごいわ。リアルでもライオスみたいな人もああいう人もいるな。でカブルーみたいな人はライオスみたいなのに常にイライラさせられてる。まあライオスたちがほぼ出ない回だからつまらないという意見は仕方ないところはある。でも必要な回だからな。スロー一味も原作の声のまんまって感じ。あいあい可愛かったわ。シュローの技を見るとやっぱ単純なトールマンというよりチートキャラだから、タンクの鉛とシュローがいればドラゴン戦は劇的に変わるんだろうな。つーかライオスたちは一応妹救出まで行ったから、ここで別パーティの話入れるのは新鮮でよかったけどな。同じメンツばっかじゃ飽きてくるし。オープニング数話後に絵が変わる気がしてきた。だんだん狂気的な気がしてきた。ライオスはサイコパスじゃないぞ、男性脳なだけだ。ライオス一味少ししか出てこないし、もう別のアニメだろ。作者書き下ろし絵たくさん見れて幸せ。色使いがいいな。オープニングはあの謎のスカイダイビングのとこで吹き出しちゃうな。今日出てきたのは普通の人間飯だったな。カブルーとサムライだけ覚えておけばいいぞ。特にカブルーの仲間は特に覚える必要ない。外人はカブルーが人を殺した殺人者だって騒いでるな。戦士の声優の人いいよな。まさか令和にここまでのジジイ声聞けると思わなかった。まあ今回はいろいろ試される要素多いよな。でも継続してみてほしい。損はさせない。カブルーもシスルも理想郷を追い求めるやつは狂気に走るな。カブルーは魔物大嫌いだからね、仕方ないね。カブルーのあの発言で荒れるかと思ったけど杞憂だった。やっぱ既読者多いんだな。何なの今回のやつらって。なんでマルシルちゃんたちを敵視してるんだよ。相手の自業自得とはいえ、あっさり何人も殺してくくせに。カブルーはクズじゃないわな。クズってのは自分の私利私欲で動く、今回殺された連中だろ。ただカブルーは一歩間違えると大量虐殺者になる可能性も秘めてる感じはする。食料を取られたって切れてたの。殺人して食料奪って食うのはいいのかい。カブルーにとって当然兄弟は理解できない存在なので仕方ない。カブルーは真っ当な志を持ってダンジョンに来てるから、そういうのに疎いライオスたちにあんまりいいイメージを持ってないだけ。言動が過激なのはまあ欠点だわ。
ライオスは凶悪犯罪者でも死にかけてたら助けちゃうタイプで、カブルーは殺しといた方がいいというタイプ。カブルーにとっては自分を助けてくれたことの価値すら、大義や主義主張や思想の前では小さなことなんだろうな。通過蘇生してくれて初めて助けてもらったくらいに考えてそう。カブルーの人間洞察力があったから幻覚と見破れたけど、ライオスならマルシルの頭かち割って全滅か。マルシル分が足りない。もっと面白かわいいマルシルをくれ。カブルー一行は宝虫や散らばった麦を奪われたこと憤慨してるけど、自分らも蘇生やから奪おうとしてるのがクソ。霊よけとか水上歩行聞いてるうちに移動してもらった恩はスルーで逆恨み。それ以上にライオスがあれだからうやむやになってるけど、蘇生矢を水に沈めて復活できないようにしてるし。他の冒険者が被害に遭わないためのダークヒーロームーブだろあれ。カブルーはカブルーでまあまあ極端な思想してるのでね。カブルーはデスノート持たせちゃいけないタイプ。蘇生矢は交渉拒否したらあそこできっちり殺しとかないと後々付け狙われることになる危険が大きいからな。アニメじゃ出ないと思うけど島主も裏で繋がってるから報告したって逆効果だし。まあそもそも先に規則を破って殺しに来たのは蘇生矢側だし。カブルー一行は多分デンタクルスやウンディーネあたりにも死んでた可能性高いな。個人的には新オープニングかなり好き。賑やかさがダンジョン飯によくマッチしてると思う。現実だって給料からもろもろ天引きされて助かる人もいれば肉肉しく思う人もいるし、ミックベルのチルチャックへの評価も正しいと言えるし、間違っているとも言えるのだろうよ。コミックス全巻買おうと思ってたけど、カブルーさんの活躍でちょっと待てよってなった。ライオス一行が他の人間からどう見られているかって説明だからな。カブルー自体がライオスと何もかも真逆なキャラだから、ライオスってキャラを明確に描き出すためのコントラストって立ち位置だろう。基本的にライオスたちの視点からでしか展開しなかった話がこっから変わる。そういう横方向の展開好きだと最高に面白くなる。ライオスたちの活躍だけ見てたいって味方だと苦しい。ライオスパーティーの話だけだと飽きるしな。新オープニングも良かったけど、ファリンがいなかったのが残念だった。今回は外部から新旧ライオスパーティーへの評判を知ることができる回だったね。面白かった。視聴者もカブルーの話から初めてライオスがそこまでお人よしだったのかって知るところでもある。カブルーのような潔癖な理想主義者って革命起こした後大粛清起こしてそう。自分の見方が間違ってるかもとは考えないのか。自分の正しい理想は法律に優先するという考え方はマルシルと同じなんだよね。ゴーレムの会で戦士の正しい理想は法律に優先するを認めなかったマルシル。カブルパーティが主役じゃなくてよかった。全員うざい。カブルーは死体アサリの奴らより悪人って見方もできるわな。殺人犯だし、善悪の判断なんて各自が恣意的に適用してるだけだよって示したかったのかな今回の話。ある種最終話までのテーマでもあるか。悪人だし自分の目的のためにも邪魔だから殺していいよねってのはライオスパーティなら取らない方針だよな。ライオスならどうしてたかな。毎回キスとかパンツ出てくるエッチなアニメ。ただし種族と性別。やっぱりいいアニメだ。今回はダンジョンメシカブルーパーティーのライオスたちへの評価が最悪だった第14話に対するネットの反応を紹介しました。この動画が良いと思っていただけましたら、高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。